So, no success. I thought that perhaps this place... But the decay is the same. It could still be possible. Here from afar? Yes. So you can tell? I knew it. There are some Western peculiarities about the way you talk. I see. So you're familiar with it then? A little. I go there to trade too. Welcome to this barren frontier land. Barren frontier land? That's not true. This place is plentiful. True. For the last few years, the weather's been calm and gentle. But some of the town's water veins have dried up, making it really tough to fill all my orders of grain. The soil's becoming less and less fertile every day. That's why I've been running around so much on deliveries. Sorry to bother you when you're so busy with your own business. Oh no, it's boring to travel alone. So I'm actually glad to have you. It's quite a ways to the next ruin, so please enjoy the ride. See over there? That ruin past the workshop is the one you're looking for. My destination is actually that workshop. It's a medicine shop that's run by a young girl. A workshop in a place like this? So it still does exist in this land. Oh, you can drop me off right here. Huh? But we're still pretty far from the ruin. That's fine. I prefer to walk there on my own two feet. To walk on your own two feet? As expected of a scholar, I guess. Scholar? Is that what I look like? Oh, I'm sorry if I was wrong. Since you're investigating the ruins... You're not far off.
But I am an alchemist. An alchemist? An isolated workshop on a remote grassy plain. There, a girl lives all alone. Her name is Aisha. Even today, she continues to make medicine by herself. This and that, and mix this powder in to give it a nice fragrance. And, yep, looks good. When the liquid turns a golden color, then... Oops, sorry, Panna. I forgot to give you your breakfast. Here. Sorry for making you wait. Chew your food and eat slowly. It's not healthy to eat so fast. The sun feels so nice and warm. Maybe I should do the laundry. But before that, I'm hungry too. I've been so busy I forgot to eat. This isn't good. I need to take better care of myself. What should I eat? It's too late for breakfast, so maybe I better combine it with lunch. Do I have an egg that I can have with the leftover soup from yesterday? What's wrong, Panna? I'm thinking about what to eat, so quiet down. Oh, I'm still in the middle of a synthesis. It's a good thing I remembered. I need to finish this before lunch. Okay, I'm just gonna combine it with lunch. Oh, it's open! Come in! Hello, Aisha. This is... Oh, hello, Harvey! It's as smoky and smelly as always, I see. But eating while synthesizing just isn't proper. Sorry, I was just so hungry. Delicious. The medicine you ordered will be ready in a minute. So, please wait just a little longer. Thank you. But it looks like something serious is happening inside the cauldron. Are you sure you should be so calm about it? Oh, I'm not. It may not look like it, but I'm seriously about to freak out. If I don't hurry, it'll be too late. How did you let it come to this? Well, while I was synthesizing, Panna reminded me to feed her. And as I was preparing straw for her, I noticed how great the weather has been. Then I started wondering if I should do the laundry or eat something first. And then before I knew it, a lot of smoke was coming out of the cauldron. Now I understand. We need to hurry up and do something. You're right. What was I doing before I gave Panna her food? I dropped in all the necessary ingredients. The medicine was starting to turn gold. Now, to neutralize it for the next step, I need... where did I put it? Aisha, hurry! I don't think it's supposed to smell like this. It's still okay. This is perfectly normal. I'm just gonna eat one more. Hey, that's ill-mannered. I mean, no food can taste very good with this odor in the air. Am I right? Well, that's not true. Just a bit more.
One more stir should do it. Swirl, swirl. There. It's done. There. I finally got all the soot off. You can open your eyes now. Thank you. Being covered with soot will spoil your cuteness. Jeez, you're always saying stuff like that. I start blushing whenever you call me cute. Oh, here's the medicine you ordered. 1, 2, 3. Yep, it's all here. Thank you, Aisha. Oh, actually, I also have a favor to ask you. Really? What is it? Well, after I put in this order, I got an additional order. Can I ask you for one more bottle? Sure. If it's just one bottle, it won't take that long either. Oh, but I might need more ingredients. Okay, I'm gonna go gather some outside real quick. Sorry, I'd like to help you, but I'm not familiar with medicinal herbs or synthesis. Don't worry, I'm used to this. Now that I have all the necessary ingredients, I'll hurry back and start synthesizing. それじゃあ、お薬ができるまで待っててくださいね。大急ぎで作っちゃいますから。材料何にしよう。それじゃあ、仕上げに入るよ。やったね、効果が。よし、始めよう。やった、できました。どうぞ、アニさん。いただきました。ありがとう、助かったよ。アーシャちゃんのお薬は街でも好評で、注文がどんどん入ってきてるんだ。わあ、そうだったんですか。忘れないうちにお代を渡しておくよ。わあ、ありがとうございます。あの子も喜ぶと思います。今日はあの日だよね。ニオちゃん、このお菓子が好きだったよね。じゃあ僕はこれで。ニオちゃんによろしく。ああ、そうだ、今日は遺跡に先客がいると思う。この辺りでは見かけない人だったな。遺跡の調査とか言ってたけど。
クさんですか。こんな辺鄙の場所に珍しいですね。かつて人の手で作られ、そして人の手で捨てられた植物たちの楽園。人の歴史に関わらず、植物たちはその場所で世界を築き続けています。もちろんこれからも。ニオ、おはよう。ごめんね、少し遅くなっちゃった。お薬の調合失敗しそうになっちゃって、後片付けをしてたの。やっぱり私、ニオがいないとダメだね。見て、あの人同じで綺麗だよ。このお花、ニオが好きだったよね。ニオがいなくなってから今日でちょうど2年。3年かな。お姉ちゃん、一人でも頑張ってアトリエを続けているよ。偉いでしょ。そうそう、今日はお土産があるんだ。アーニーさんからだよ。このお菓子好きだったでしょ。アーニーさんもニオによろしくって言ってたよ。今度お礼をしなきゃだね。本当はね、お姉ちゃん、まだ信じられないんだ。ニオがこの遺跡に薬草を摘みに出かけて、そのまま帰ってこなくて、村のみんなに探してもらっても、戻ってきたのはニオの薬草カゴだけ。みんなは神隠しにあったって言うけれど、やっぱり納得できないよ。
遺跡に飲み込まれてしまう人が稀にいるって聞いたことがあるけれど、それがニオだなんて。どうして薬草摘みのお手伝いなんか頼んじゃったんだろうね。ねえ、どこに行っちゃったの、ニオ。ブモしなくちゃ。うま。また来るからね、ニオ。お姉ちゃん。え？すでに痕跡は何も残っていないか。もう少し続けば解析もできたのだが、まあよい。簡単すぎるというのも興ざめというものだ。もっとも光る花に抗体だ。おおよその見当はついてしまうが。あのすみません。なんだ、俺は見ての通り忙しい。話しかけんでくれ。あの、でもそれはお墓なんです。私の妹の。あまり乱暴にしないで。君の妹とは先ほどの少女か。そうです。あなたにも見えていたんですね。ああ、一部始終をな。君の声はよく通る。声に誘われて来てみればだ。覗き見るつもりはなかったのだが、君の妹は随分と厄介な状態にあるようだな。ああいう形で生きているとは俺も初めてお目にかかる。生きているって、それはニオは、ニオは無事なんですか。助けてあげることはできるんですか。あの、あなたは一体。さあな、それを君に教える義理はない。それに察するに君はそこのアトリエの住人だろう。ならば解決方法の一つぐらいは思いつくべきではないか。どうしてアトリエのことを。私には解決方法なんて。ん？妙な話だな。君は錬金術師ではないのか。錬金術師ですか。それはどのような。あの、私は薬師なんです。アトリエではお薬を作っています。急にいろいろ聞こうとしてしまった非礼はお詫びします。どうかニオのことを教えてください。薬師か。ならばあるいはそうなのだろうな。聞
ケ。俺は常にこう考えている。真理は他人から受け取るものではない。自ら求め、掴み取るものだと。真実を知りたければ自分で学び考えろ。見たところ、君にはそれができるはずだ。私にそんなことが？ああ、ただ、闇雲に進んでも仕方がない。君に二つばかり助言をやろう。そんな義理はないが、覗き見た詫びだと思え。一つは、君の妹を助ける術についてだ。錬金術。その、錬金術というのは？でもどうやって？もう一つはこの光る花だ。これを理解しろ。以上だ。君の妹は、ただ手の届かない場所にあるだけだ。錬金術をもってすれば、幾通りでもそれを取り戻す術はある。光る花。薬草ではないみたいですけれど、これは一体？俺に聞くな。自らの力で解決しろ。ではな。待ってください。もう少しお聞きしたいことが。自覚はないようだが、こんな場所で錬金術師と出会うとはな。しかし、あの少女はあの状態ではもって3年というところか。ニオ、光る花、錬金術、信じていいのかな。急にあんなことを言われても。そうだ、日記に書いて整理してみよう。まずは気持ちを落ち着けないと。何から書こう。どの思い出のことを書こうか。よし、決めた。しばらく旅に出ます。心配しないでください。あーしゃ、書き置きこんな感じでいいかな。これならアーニーさんも心配し、あとは傷薬と獣よけの匂い袋と。うん、これで準備完了。手の届かないところにニオはいるけれど、ニオは生きている。メガネのおじさんの教えてくれたこと、どこまでが本当かわからないけれど、今は全部信じてみよう。ひとまず隣の村に出てみようかな。光る花に詳しい人もいるかもしれないし。その先はどうしよう。行ったことがないし。おも。ん？何？おもももおも。うん、そうだね。後のことはまた後で決めよう。わからないことだらけだけど、まずは始めなきゃ。ニオ、お姉ちゃんがきっと助けてあげる。だから待ってて。よーし、パナ、出かけるよ。パマモ
世界に黄昏が訪れる前、豊かな水をたたえた面影に今は思いを馳せるものはありません。それでも人々は地べたに張り付きながらたくましく生活しています。心配してたんだよ。旅ってどこまで？それはまだちゃんと決めてなくて、行き先は未定です。ほう、じゃあ泊まる場所は？それもこれから。行き先も決まってないのに旅に出るなんて思い切ったことするわね。ねえ、泊まるとこもないならひとまずうちにおいでよ。詳しい話も聞きたいしさ。今ちょっと仕事で手が離せないんだけど、鍵は開けっぱなしだから勝手に入って休んでて。あ、うちの場所は覚えてるよね。あっちの方。
ば、こんな狭い村で迷子になんかならないよね。じゃあまた後でね。ブライドさん、だからお仕事の邪魔はしないって言ってるでしょ。ちょっと遺跡の中を見せてほしいって言ってるだけじゃないですか。わからねえ嬢ちゃんだな。中は危ねえから入れるわけにはいかねえって言ってんだ。女子供はすっ込んでな。女だからって関係ないでしょ。失礼、声を荒げてしまって。それにさっき女の子が入っていったのを見ましたけど。デジナか。あいつは男みてえなもんだ。ああ見えて腕利きの発掘屋なんだよ。あんたも腕っぷし鍛えて発掘屋になるってんならまた話は別なんだがな。そもそもなんだよお嬢ちゃんみたいなのがこの遺跡に何の用だ。なんだか見た目に似合わず迫力ある人だな。あれ、バナ、どうしたの急に。バナ、何よこの牛。バナ、遺跡には入れないわね。ごめんなさい、バナったら美味しい草に目がなくて。もう仕方ないわね。出直してくるわ。次はしっかり遺跡の中を見せてもらいますからね。何度来ても遺跡の中には入れねえぞ。おととい来やがらってんだ。発掘現場の親方さんと張り合うなんてすごい女の人だな。よいしょっと。それにしてもずいぶん久しぶりよね。1年ぶりくらいかしら。そうですね、前にレジナさんが遊びに来てくれたのがそれくらい前でした。それで今回はどうしてまた旅に。お薬の行商とか。珍しい花を探してるんです。珍しい花か。お薬の材料にでも使うもの。いえ、信じてもらえるかどうかわからないですけれど、ニオを探す手がかりになるって聞いたんです。ニオちゃんの。でもニオちゃんってそのさ、神隠しに。ある人が教えてくれたんです。ニオはどこかで生きてるって。生きてさえいるならどうにかすればまた会えると思うんです。雲をつかむようなお話ですけれど、信じてみるしかないかなって。アーシャちゃんはその人のことを信じたんだね。じゃあ私がとやかく言うことはできないか。んじゃ私も信じるよ。ありがとうございます。こんな話すぐには信じられないですよね。でもそう言ってくれるレシナさんの気持ち嬉しいです。それでニオを探す手がかりがこの光る花らしくて。光る花。
神隠しと花って全然関係がなさそうだけど。詳しくはわからないんですけれど、これを調べればニオが助かるんだそうです。それにしても花か、私の苦手な分野だね。あ、でもこういうのに詳しい人知ってるかも。え、本当ですか？うん、ここから北にあるフィルツベルクの町にいる人。珍しいものが好きで道楽でいろいろ集めてるんだ。あの旦那ならもしかしたら珍しい花のことも知ってるかも。あの、その人をぜひ紹介してもらえないでしょうか？うん、いいよ。ちょうどこの後フィルツベルクまで出る予定だったの。よし、そうと決まれば私も早速旅の準備をしなきゃね。そうですね、荷物って結構多くなっちゃいますし。あ、それで思い出した。アーシャちゃんってさ、荷物多すぎない？なんか旅っていうより引っ越しみたいだよ。これでも結構減らしたつもりだったんですけど、私旅って初めてで。とりあえずすぐにいらないものはここに置いてけば。え、レジナさんの家に？でもいいのかな。うん、どうせ場所も余ってるし、自分の家だと思って好きに使っちゃって。ありがとうございます。それじゃお世話になります。じゃあここに釜を置かせてもらいますね。ちょ、アーシャちゃん、そんなものまで持ち歩いてるの？旅の荷物にはそれはないと思うんだけど。え、そうですか？私釜がないと落ち着かなくって。いやいやいや、枕じゃないんだからさ。普通の人はそんなの持ち歩かないって。ここに置いてきなさい。パナも大変だったね。そうします。レジナさんの家で調合ができるなんて嬉しいな。アーシャちゃんは相変わらず調合が好きなんだね。とにかくこれからよろしくね、アーシャちゃん。思い出のことを書こうかな。材料何にしよう。数を決めよう。それじゃ仕上げに入るよ。何が起きるかな。よし、やった、できた。フィルツベルクに用があるって、あの話だよ。どっちかって言うとアーシャちゃんというか、主にパナちゃんのお仕事だけど。遺跡で久々に掘り出し物が出たの。
それをフィルツベルクまで運びたいんだ。悪いんだけど、パナちゃんに乗っけて運んでもらえないかな。どう？パナ、いいかな？パナ、ありがとう。後で美味しい食事ごちそうするね。というわけでレジナさん、荷物を積み込んじゃってください。ありがとう。っていうか、牛と会話が成立するなんてすごいね。土が食えてるのか、年中こんなだよ。薬草なんかも生えてるんじゃない？私にはよくわかんないけどさ。生えてるみたいです。ちょっと取っていっていいですか？いいよ。そんなに急ぐ仕事じゃないし、こんなに生えてるんだしね。ありがとうございます。うわ、どこから採取しようかな。生き生きしてるね、アシャちゃん。どれ、レジナお姉さんもお手伝いしますか。逃げますか？いや、言ってもわからない相手にはげんこつ食らわすしかないっしょ。さあ、とっとと追っ払っちゃうよ。落ち着いて頑張ります。あ、この辺りは足元に注意してね。たまに床ごと抜けるから。え？もしかして罠か何かが仕掛けられてるんですか？ちゃうちゃう、古い水道だからところどころガタきちゃってんの。最近組合で修復してもらったから多分大丈夫だと思うよ。重いものを乗せたりしなければね。重
と？どうかね。パナも女の子なんだし、思いなんて言われたくないでしょ。ねえパナ、アーシャちゃんからひどいね。パナも。こんな広い通路、昔の人はどうやって作ったんでしょうね。さあね、物を運ぶための水道だろうけど、作る手間の方が大変そうよね。そうですね。こんな硬い岩山の中をくり抜いちゃうなんてすごすぎです。本当はこの通路に使われてる資材自体がいいお金になるんだけどな。この柱一本で5年は遊んで暮らせるんだけどな。そんな柱を取ったら通路が落ちちゃうんじゃ。うん、間違いなく落ちるね。それは私たちもただでは済まないような。まあね、別にこの柱をいただいちゃうなんて考えてないわよ。ただどっかに取り外しても大丈夫な部材がないかなとは思うけど、それだけだよ。だからそれはやめましょうってば。一攫千金なんてやっぱり考えない方がいいのかもね。そうですよ、地道にコツコツが一番です。ただ一攫千金狙えるのが発掘屋のいいところでもあるんだよね。やっぱり柱一本くらいなら。レジナさんやめて。せーの。幾度かの黄昏が訪れた後、人々は自らの命を守るために寄り添い合い治めることを学びました。ここは人々の自由と自治の精神が築き上げた町。この地方の全ての人と物が集まる場所です。私届け物があるから。いいですよ。私はどうしようかな。せっかくだからその辺ブラブラしておいでよ。ここにはアーシャちゃんが見たことないものがいっぱいあるはずだから。町見物か、楽しそうかも。高台に知り合いの店があるから、そこで待ち合わせようよ。後になっちゃって悪いけど、例の人し高台ですね。どうやって行けばいいんでしょう。入ってすぐの通りを抜けて登ってけば迷うことはないと思うよ。私迷っちゃう自信があるかも。大丈夫だって。そうだね、いざという時はこの橋で待ち合わせね。それはそれで。あ、そっか。じゃあやっぱり高台だね。迷ったらとにかく上へ向かうんだよ。じゃあよろしく。
りでもやってるのか。せっかく来たんだし、お土産買っていこうかな。あれ？そういえば高台ってどっちだろう。全然わかんない。もしかして私迷子？あー困った。レジナさんもう待ってるよね。なんだか不思議な匂いがするよ。これは魔法使いの匂いだね。それに甘い香りもする。これはキャンディーかな。あなたはどちら様？隠すとためにならないよ。甘いキャンディー持ってるね。一つ私にちょうだいな。キャンディーですか？いいですよ。どうぞ。ありがとう。あら、おいしい。それにしてもこんなところで同業に会うとは思わなかったな。はあ、同業者？うん。あんた魔法使いでしょ？匂いがするもの、触媒の。これはトーンね。あ、トーンは持ってます。お薬の調合で使いますから。調合？はい。何か？なんだ、あんた錬金術師だったんだ。まあそれはそれで珍しいけど。錬金？でも錬金術師なんて所詮魔法使いのまねっこだけどね。あ、キャンディーありがとう。またね。行っちゃった。不思議な子だったの。ハリー商会ってとこの旦那が変わったものが好きな、かわアーシャちゃんが探してる花ももしかしたら知ってるんじゃないかな。おお、じゃあ早速行きましょう。ここまで連れてきちゃってこういうのはあれだけど、あんまり期待しすぎないでね。それと広い心で望むこと。ご用？ちょっとね、用があるのはこっちの子なんだけど。薬師のアーシャ・アルトゥールです。よろしくお願いします。アーシャ、その名前に聞き覚えが。もしかしてこの苦い薬作った人？それ私が作った薬です。苦くてごめんなさい。いや、謝らないでよ。あなたの薬すっごい評判いいんだから。
はるばる遠くから買い付けに来る人もいるくらいなのよ。どんな人がこの薬を作ってるのかなって思ってたけど、まさかこんなに若くて可愛い子がね。はい。あら、もしかして照れてる？私そんなんじゃ、大して可愛くないと思う。可愛いってついいじりたくなっちゃうくらい。お願いします。アーシャちゃん、あんたメリエタさんの思うツボね。可愛い薬師さんがわざわざ訪ねてきてくれたんだから自己紹介しないとね。私メリエッタ、このお店の雇われ店員よ。必要なものとか相談事があったら何でも私に聞いてちょうだいな。はい、よろしくお願いします。それでメリエッタさん、ハリーの旦那に会いたいんだけど、いるかな？ああ、そうだったわね。待ってて、呼んでくるから。やあやあ、待たせてしまったかな。僕もいろいろと忙しい身でね。うわあ、なんだか派手な人。僕が商工会副理事補佐兼リーゼン玩具自治体会長、時に珍しいものマニアの会会長の顔を持ち、そしてワクワク掘り出し物合戦の主催者、そう、かのハリー・オルソンである。はてさて、僕ほどの有名人になるとうちにまでファンが押し寄せてくるのだね。まいったものだ。しかしだからといって君を邪険に扱わないことを約束しよう。サインくらい心よく応じようじゃないか。それが僕の使命でもあるのだから。はい、ありがとうございます。こらこら、違うでしょ。聞きたいことがあって来たの。アーシャちゃん、いらないものはいらないってはっきり言わなきゃダメよ。それより聞きたいことがあるんですよ。ハリーの旦那は、へっこの子がちょっと珍しい花を探してるんだけど、何か知らない？花か。花のことなら得意分野だよ。ま、僕に不得手な分野など存在しないがね。さあ、何でも聞いてくれたまえ。はい、この花なんですけれど、ご存知ないでしょうか？ほう、これは、なるほどなるほど、わかったぞ。これはあれだ。ご存知なんですか？さっきも言っただろ、学術的な分野において僕に知らないことは何もないのだよ。ただどうにも引っかかって名前が出てこない、いわゆる度忘れというやつだな。なんか嘘くさいんだけど。旦那、さっきから汗がすごいですよ。なんだね、僕が嘘をついているとでも？疑惑の目で見るのはよしたまえ。すまないが少し時間をくれないかね。なんとか思い出してみようじゃないか。と時間を稼いでおいて、その間に必死に調べるって作戦ですか？まさか。僕に知らないことなどないと言っただろう。まあ、どっちでもいいわ。じゃあ出直してくるわね。すまんね、代わりと言ってはなんだが、待っている間僕の持ってる空き家を好きに使ってくれて構わんよ。それはありがたいけど、お前
思い出すのに何日かけるつもりなの？え、それは1日か2日、もしくは1週間か2週間、あるいは…あー、はいはい、なんとか頑張って思い出すか調べるかしてよ。期待してるからさ。任せてくれたまえ、僕は期待を裏切らない男さ。さて、では早速君が滞在中に使う部屋に案内しようじゃないか。え、いいんですか？でも、お言葉に甘えたら？宿暮らしは高くついちゃうしさ。面倒見がいいのがこの旦那のいいとこなんだよ。わかりました。あの、お世話になります。いや、大したことはないよ。この程度の部屋ならたくさんあるからね。ここを自分の家だと思って自由に使ってくれたまえ。旦那は相変わらず気前と財布の紐の緩さだけは人一倍ですね。いや、そんなに褒められると照れてしまうね。参った参った。アーシャ君だったね。君も田舎から出てきていろいろと大変だろう。メリエッタから聞いたが、君は薬師なのだろう。ならば君はうちの店に何かとゆかりもあるわけだ。遠慮はいらないよ。はい、お部屋使わせてもらいます。ありがとうございました。いやいや、こちらこそ。若き薬師の力になれて嬉しいよ。何か相談事があればいつでも僕を頼ってくれたまえ。それではね。ったく、それにしてもハリーの旦那はしょうがないな。思い出すとか言ってたけど、ありゃ多分知らないね。ああ見えて憎めないところもあるんだ。気を悪くしないでやって。いえ、とんでもない。逆にお部屋までお借りしちゃっていいのかな。だね。ハリーの旦那はハズレだったけど、いい部屋を貸してもらえたし、トントンかな。この街は周りから人が集まってくるし、探し物をするには向いてるよ。そうですね。まだ何から手をつけていいかわからないですけれど、光る花とニオの手がかり、どうにかして見つけなきゃ。レジナさん、私何にでも挑戦してみようと思います。きっとニオにつながる手がかりはどこかにあると思うんです。うん、アーシャちゃん頑張ろう。私もできる限り協力するよ。もともと今回の仕事がさばけたらしばらくフラッとするつもりだったんだ。遠慮なく頼ってくれると嬉しいかな。わあ、レジナさんがついててくれたらとっても助かります。レジナさん、それって何ですか？チーズ。この辺りのね。さっきの部屋にあったのを持ってきちゃった。探し物するにもまずは場所の目星をつけないとね。地図ですか。私アトリエの周り以外は知らない場所ばかりだし、まずはいろいろ見て回らないとですね。そうだね。これ見て調べるといいよ。あと町の人に聞くのもいいかもね。はい、私頑張ります。どの思い出のことを書こうかな。